はい、皆さんこんにちは。榊篤史でございます。5時半ですね。どうやらトランプさんで決まりましたか。まだかな。でも勝利宣言を出したという話が来てますね。どこやったかな。産経新聞にトランプ氏は勝利宣言、米大統領選激戦州を制するということで、まあ今回は揉めずに決まったんでしょうかね。まあよう分からないんですけど、ロイターはまだですね、そういうふうな感じにはなっていないんちゃうかな。向こう深夜3時23分ですよ、アメリカ東部時間。まだ決まってはいなさそうですけどね。はい。アラスカって何秒あんやろよう知らんけど、アラスカ票数は、書いてない。3人か。アラスカはでもまあほぼ取れますね。ネバダもまあいけそうですね。アリゾナは民主ちゃうんか。アリゾナでもリードしてますね。ウィスコンシン州もトランプリード。ミシガンもトランプリード。メーンはさすがにハリスリードですね。ニューハンプシャーもさすがにハリスリードですね。この辺は民主党ですね。ということはですね、まあどれか一つ取れや、アラスカだけやったらあかんけど、それ以外のどれか一つ、アラスカはほぼいけますからね。ほぼいけるんちゃうのという感じですけどね。はい。で、勝利宣言ですか。ちょっと早いやん。確かにこの前も勝利宣言してあげればあかんかったやん、みたいな。はい。行きましょう。本題は日本の政治でございます。産経新聞の11月3日に出ている記事ですね。比例得票でも最弱、大阪自民。2連続で対維新0勝15敗か。からの冬季統制挽回と。いうことで、ですね、自民が大阪であかんでという話ですね。これはですね、平成26年から始まってですね、もう自民がですね、この令和3年もゼロ、今回もゼロということで、昔は10議席あったのにあかんやんということですね。票数でもですね、まあ、ダブルスコアまでいかなくてもそれに近い感じになってますね。ちょっと読みましょう。大阪で自民党の苦境が続いている。令和3年の前回衆院選で候補者を擁立した15選挙区で大阪を本拠とする日本維新の会に全敗、県土長来を期した今回の衆院選もことごとく敗れた。連立を組む公明党も議席を奪われ、全19選挙区における維新との大阪決戦は与党側の完敗に。落選した自民府連会長は早速辞意を表明、党勢立て直しのきっかけがつかめない状況だと。まあそんな感じですね。いや、かなり苦しいですね、大阪の自民党で。維新がなぜか大阪だけは全勝なんですね。赤いやろお前って感じですけどもですね、19勝0敗ということで、公明党の議席も4つ奪ったということですね。その割には維新はですね、東京ではということか、まあ、大阪以外ではですね、かなりの苦戦というか、苦戦どころか、まあ、敗北と言っていいでしょうね、を喫してるわけであって、馬場お前やめろということで、多分やめさせられますね。年内にですね、あれですね、試験ちゃうわ、選挙をされるんでしょうね。ちょっと、はい、はい、マイクの調整でございます。はい。年内あたりにですね、党首選をされるのではないかと思います。どうでしょうかね。その大阪をですね、自民党は取り戻す日が来るのかどうかということですけどもですね、かなり難しいような気もしますね、今の勢いで。なんでしかし大阪の人というのはですね、こんなに維新がいいんでしょうね。私から見るとですね、なんというか自民党の劣化版にしか見えませんけどね。まあまあ、それはまああれですけどもですね、来年ね、万博あるでしょ。
万博4月開幕でしょ。開幕できればね。別にできればね。多分、ズタズタになるんですよ。で、維新がーってなるんでですね、もし来年のですね、あれですね、夏、6月から7月にある参議院選挙ですね。で、衆参同時を仕掛ければですね、自民党も多少はその、なんて言いますかね、議席を回復できるんちゃうかなと。ただですね、結構負け方がね、ひどいでしょう。だからですね、その、どう言うんでしょうね、その、選挙区の一つ二つ取れるかなという感じはしますけどね。ちょっと今回も、まあ、全体自民党には逆風だったというのも気の毒だったかもしれないですけども、ぜひ巻き返していただきたいなと思いますね。前にも言いました通りにですね、維新がですね、大阪で勢いがあるのはやっぱり地元というですね、大阪というですね、大阪愛みたいなものをですね、で、だいぶ下駄を履かしてもらってるんちゃうかなと思うんですよね。維新は前にも言いましたけど、東京というものに対するこう異様な対抗意識を持ってるわけで、大阪の人というのは、私が見るにですね、で自民党ってイコール東京なんですよ、はっきり言うて。で自民党の議員はですね、お前東京の手下やろみたいな、もうそういう感覚ではないかと思うんですね。それに対して維新は地元やってなってるわけですね。で、まあ、そこで下駄を履かしてもらって、今回はなんとかですね、19勝というところに持ってこれたんちゃうんかなという気がしています。万博が失敗こいでですね、ズタボロになったらですね、そこがやっぱり東京とつながってなあかんやみたいな風にこう大阪の方が思っていただけるとですね、もしかしたらですね、少しはですね、こう回復できるのかもしれませんけどね。まああんまりその何て言いますか、期待はしない方がいいかも分かりませんけどね。あれですから、その結局はそのさっき言ったですね、対東京というですね、構図がですね、やっぱりついてもあるんでですね、ちょっとですね、いや自民党という、 こう、まあ、東京勢力という見なされやすい人たちにとってはですね、ちょっと苦しいかなという気がしなくもないですね。はい、まあまあでもそのうち、まあ維新もね飽きられるんちゃいますか、そのうち。はい、だって何もできひんやあいつらほんまに。そうでしょ。はい、ということで、このですね、比例得票でも最弱自民、大阪自民ということで、ですね、2連続で対維新0勝15敗かというですね、記事のですね、アドレスをですね、貼っておきます。はい、皆さんどうもありがとうございました。